はい、こんにちは。はい、よろしくお願いします。歩いて歩いてなんじゃらほいです。今日は千歳船橋に来てます。はい、はい、初めて降り立ちました。そうですね、長谷さんこっちの方はあんまり得意じゃないんで。そう、千葉ですよね。そうですね、はい、はい、というわけでミュージシャン長井優子さんですか。はい、はい、よろしくお願いします。今日は、ゲスト2組用意しております。はい、はい、というわけで初の今日はちょっと千歳船橋ってなんで急に来たかと言いますとですね、はい、ちょっとアポックシアターという前になんか、はい、劇場がありまして、それにゆかりのある、はい、演劇するとこですね。そうなんですよ、千歳船橋に演劇場がある。そこでそれのゆかりのあるゲストをお二人呼びまして、ちょっと歩いていきたいと思います。はいはい、はい、行きましょうか。はい、雨も降らないし。そうですね、うん、はい、ではどうぞ。こんにちは。こんにちは。はい、お名前どうぞ。佐野さとしと申します。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。先日玉川上水の時に、そうです、飛び入りゲストで来ましたけど、はい、改めて、はい、ちゃんとしてゲストとしてお呼びしましたので、ちょっと緊張してますけど、はい、はい、ミュージシャンでいらっしゃいますけど、トロンボン奏者、そうですね、あとアレンジャーいろいろやってます。はい、はい、アポックシアターとのご関係をよかったらいいですか。そこ の,奥様が、はい、僕の後輩でありまして、はい、まあ、楽器は違うんですけれども、はい、彼女は大声だったんですけども、なるほど、そんなわけでですね、今日は会うのが楽しみでございます。そうなんですよ、すごい偶然なんですよ。アポックシアターの収録直前、1個前の収録は佐野さんで、アポックシアターの収録をして、そのアポックシアターの方がこのホームページで見たんですよ。で、飛び入りゲストの人を見て、あ、大学の先輩がいるっていう連絡をいただきですすごい、はい、すごい偶然だなと思って。いや、狭いですね、本当にね。はい、なのでゲストに今日お呼びしました、はい、よろしくお願いします。楽しみにしております。はい、はい、こんにちは。こんにちは。はい、お名前どうぞ。浜健と申します。はい、よろしくお願いします。浜健さんは町田のミュージックパークで、あ、そうですね、はい、相模の風イベントで、はい、一緒に、はい、ご出演しましたけども、ちょっと撮っていただいて、はい、ゲストは初めてでございますが、はい、はい、ミュージシャンでございますね、はい、はい、よろしくお願いします。はい、アポックシアターとのご関係を、はい、旦那が友達ですね。なるほど。20年以上、はい、もう10代の時から友達ですからね。なんか俳優やってたんですか。僕もいくつか舞台はやったことあるけど、あ、なんか名前が違ったんですよね。なんか、あ、そうそうそう、全然違う。俳優名なんで言わない、言わないでもなんか浜健さんがねって言ったけど、なんかお店の人伝わらないんですよ。そうそう、絶対伝わらないから昔の名前だからやっと説明して違う名前で通じて、今日多分そう呼ばれたらちょっと嫌なんですけどね。あ、そうなんですか。わかりました、まあ、とりあえず行ってみたいと思います。はい、はいはい、じゃあ行きましょう。いや、晴れてよかったですね。晴れてというか日が出てね。そうですね、雨降りそうでしたけど、雨かなと思ってたけど、すごいね、ああやって持っていくの。そうなんですよ、絶対なんかよくぶつかんないでガシンと、ね、それが不思議ですよ。そうなの。ギターの、あ、いいですよ。ギター失礼しました。はい、大丈夫ですよ。おかえりなさいませ。もうちょっと回転の電話切るんですけど、ちょっと今どうしても大事な電話。はい、大丈夫。さあ、今日はアポックシアターに行くんですけど、目的地は、はい、実は千歳船橋からすごい近いんですよ。全然危ないです全然近いんですけど、それだとゲストトークの時間がないのですごい遠回りしてます。永井さんと結婚してるの。してない。してないの。どっちになるの。どっちです。引く手はまたな。いやいや、そんなことないですよ。そんなことない。全然そんなことない。いきなりすごいトークが来ますよ。いいんじゃないの。だっていやいや、そんなことない。すいません、なんか飲み会トーク的に飲めないんだけどね。私も飲めないんですよ。本当の全く飲めないんですよ。いや、2人とも飲めないですから。今日はミュージシャン3名なんですよ。はい、はい、音楽トークをたっぷりと。でも歌わせはくれないでしょ。え、映像流します。映像。あ、映像ね。映像ですか。そんな映像あったかな。相模の風の時のイベントとかどうですか。連中もいるやつね。あ、そうですね。駅から外れるともう全然住宅街です。この辺はもうそうですね、住宅街なんでね。富田さんどこ住んでる。僕は三茶です。三茶。はい、いいとこだな。あ、三茶、昔住んでたな。あ、本当に。駒沢中学校だったから。あ、本当に。あ、地元なんですか。あ、地元なんですか。いや、地元っていうかもう一時期行っただけで、僕何年かぐらいで移ってるんですよ。あ、なるほど。東京都中学校行ったぐらいですね。じゃあまず浜健さんを中心にお話を聞いてみたいと思います。何も話すことないです。いや、絶対いろいろ出てくるはずだ。なんかいじれば出てきそうな。いや、それはもともと演劇やってた話は全然知らないですからね。演劇なんかもう覚えてないですもん。覚えてない発言ですよ。そうそうそう、一生懸命やって忘れるから。このイベントがですね、町田の野外イベントのスペースがあって、そこでイベントがあったんですけど、そこでご一緒したんです。そうですね。
あれ、上川さんはあの時は呼ばれて。そうですね、ハマケン、バンドはやってるんですか。バンド、そうです。今も継続中ですか。もう16年、7年やってる。グレートマザーですか。いろいろこう変わりながら、そう、グレートマザー、ハマケン&ザ・グレートマザー。今はなんか、ベースになってるライブハウスはどこですか。今、渋谷のテラクレーンっていうのなんですよ。ブルースが、ノリピーが捕まったところじゃないですか。あそこのちょうど、もうあそこ界隈ですよ。ちょっと何メーターぐらい。あ、そうなんですか。だからすごく非常にラブホテルとかあるところですよ。はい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 、いい感じですよ。なるほどね。女子供は近づけない雰囲気が。ああ、なるほど。うん、そのずっと音楽をやってたわけじゃないですか。じゃあ、いや、音楽はやっぱりあれですよね。一番基本根本で。うん、それでこう浮気しながら、でも音楽だけこうあったっていう感じですね。でもなかなか俳優はやらないじゃないですか。俳優はなんかいや、演出やりたくて俳優やったんですよ。珍しいです。映画を撮りたくて、あ、はいはいはい、俳優の勉強もしなきゃなと思ってやってたら舞台に立たされることがあったっちゅう話です。真剣にやってましたよ。でもちゃんといろいろね、方法論とか、あるじゃないですか。めんどくさいスタニグラスキーとかそういうの結構5年以上やってました、ね。じゃあ映画監督の勉強もしたんですね。しましたね。映画も自主制作とかね、撮ったり、今もなんか仲間はそういうの映画監督だったりとか、やっぱ難しいな。骨とか、あとあれですよね、こう自分のプロモーション力にかけてる人ね。プロモーションはゼロですね、僕は。あ、その能力は本当に自分でないなっていうのは分かりますね。私もですけどね。本当にいい友達を持ったっちゅうだけですね。あ、それは本当に僕も同じですね。それしかないです、ね。でも、つながりは大事ですよね。そうですよね。本当に。今度その渋谷のお店は取材に行く予定なんですよ。そう、神川さん、はい、今月取材に行く予定なんで、取材と演奏としてくれる。あ、そうなんですか。ちょっと初体験でね。はい。あ、そうか、考えてみたら神川さんも含めて全員ミュージシャンなんだ。そうなんですよ。すごくミュージシャンに偏った番組作りをしてますんで。いや、いいことだ。うん、基本的にでもジャンル的にはお笑いでも俳優でも何でも OK なんですけど、やっぱ知り合いをゲストに呼ぶことが多いので、すごいミュージシャン度数が高いんですよ。いや、いい企画ですね、これは。いい企画でしょう。ねえ、まあ別に愚痴るわけじゃないけど、ミュージシャンにも失業保険があるフランス並みにしろとは言いたいが言わないですけど、ね、でも言ってるけど、ね、でも日本ももうちょっとだけで、なんかミュージシャンを真っ当な社会人として見てくれる機会があってもいいかなみたいな。あ、そんな低いですか、評価。やっぱあんまりよく見られませんね。あら、そのプロとして生活しててもですか。言っちゃダメなんですよね。そうなんか風体がやばいですよ。結構ね、怖がられるんですよ。でもね、コロンビア知り合えばね、優しい人だったら分かる。最初怖い方かなと思いました。いや正直思うよね。いや、でもこんな T シャツ着ませんよ。だからこれで中和してるつもりなんだけど、もっと怖いよね。逆に皆さんこの辺はあんま知らないですか。全く世田谷にも住んでたんですけどね。ここは全然わかんない。世田谷って広いですね。世田谷一番広いから、広いですね。そうですよね、いろんな区です。中井さん、その拠点ってどこなんですか。ライブとかやる。千葉に住んでて、はいはいはい、千葉なので、これも結構遠い千葉なんですよ。成田今度はやるんだろう。あ、本当ですか、うん、どこですか。成田クラウド9って知ってる。はい、近いです、家から。見に行こうかな。土曜日にやるんですよ、仲間たちと。あ、本当ですか。すごい、この前帰れなくなっちゃって、やっぱり止めてもらって。帰れないですよね、ライブスターは多分帰れないと思います。そうそう、下北のロフトってものですか。あそこが拠点らしいんですよ。あと、そこのレーベルから CD 出してないとか。なので、下北でライブ終わったら、ライブ終わったら急いで帰らないとみたいな。本当そうだね。もうなんか、お客さんと話してる間もなくすぐ帰るっていう感じなんです。ここで第一目的地の緑道。緑道、これ緑道ですね。来ましたね。はい。あ、すごい。けど川はない。烏山。よくどうですね。これってね、もともと一番初めに歩き始めた緑道なんですけど。あ、そうなんですか。三軒茶屋、池尻大橋まで繋がってるんです、こっちは。
こんな感じで。これは普段車乗ったら分かんなかったな。でこれ今からカンパチってロカ公園とかあります、はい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 、あの辺まで繋がってるんですね。あ、これはちょうどいい散歩だ。これあの 川の跡なんですよ。埋めちゃったってことですか。そう、ほらあそこに石仏橋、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 はいはいはい、大抵埋めちゃうんですよね、川ってね。なんかだからあれ橋の跡なんですよ。うーん、地名だけ残ってる。そうですね、散策するのにちょうどいい。あとも多いし、うん、なんかこの水遊びする光景とかあんま最近見れないですね。そうですね、みんな遊ばないですからね。水がもう流してないとこは干上がっちゃう、うん、そうそうそう。でもかといって天気良すぎて照りつけてもね。そうなんですよ、夏はこれが大変なんですよ、あの個人的に俺は頭焼けちゃうし。それも絶対なんですか。焼けますよ。日焼け止めとか塗るんですか。いや、塗らないんですよ。なんかこう、その抜けたりしないのかしないですか。一度、まあ、生前、あの袋もね、あの僕がこの髪型、これ髪型って言うんですかね、これね。これにして、これにしたらね、もうね、あの、あれほら、あの掛け軸に言うから、正気様みたいなのね。すごくありがたい感じしますよ。合唱みたいな。さっき長いんだから。いや、前にね、紫陽花だ。あの、あ、本当だ、綺麗、めちゃめちゃ綺麗。ちょっとね、ちょっとそういう緑道らしさを見せとかないと。ね、はい、あ、これ、そのえ、昔ね、あの、セッションリーダー頼まれて、あの、で、とあるその、あの、六本木の老舗のライブハウスで、セッションリーダー頼まれて、そこで、ハゲって別に禁止用語じゃないですよね。そうですね、全然大丈夫。それで、あの、うちの方がまずいでしょ、そんなハゲが。言葉で禁止だった。いや、それでね、なんだっけな、あの、ライブやって、あの、ライブはもちろん大真面目にやってるんですけど、あの、ジャズをね、あの、ラテンジャズを。で、その間にこう、喋りを、もうハゲネタ、ハゲトークってどっかんどっかお客さん笑わせてたんですよ。それで後ろにいるそのあのミュージシャンたちももう腹抱えて涙流して笑ってて、でワンステージ終わったんですよ、1時間のね。それから控室に戻ってから、いやさっき盛り上がったねっていう話をしてたら、その、あの老舗のそのお店の黒服の店員がそそそってやってきて、あの佐野さん、あのカウンターに面の方いるんでちょっとそのネタって。だから別にね、ハゲがハゲネタ言ってるからいいじゃんとか思ったんですけど、ね、そこでね、一般社会常識人だったら、そこでね、あ、じゃあそういうことだったらもうハゲネタやめようねって話になるんですよ。懲りないのがミュージシャンですよね。どこにいるんだよ、どこに。あ、あそこで不自然に盛り上がって頭みたいなね。いやそんなこと言ってました、ね、本当に。佐野さん、その、副楽器が多いじゃないですか。あ、はいはいはい。トロンボーンとかハーモニカとか、そういうのが得意なんですか。あのそうですね、あの実はですね、その僕あの兄がおりましてですね、はい、兄も今あの自分のリーダーバンドとかやって頑張ってるんですけども、あので、兄が昔から竿物が得意だったんですよ、はい、だからギター、ベース、うん、それからあの電気バイオリンとかで、そうすると要するにお互いが、がそう、ね、相手がやってる楽器はもうやろうとしてないんですよ。そうそうそう、テリトリーみたいな、なんかね、これはありますよね、そうそうそうきっとね、兄弟だと。で去年その兄弟2人でキング2ピースっていうそう、あの2人だけでいろんな楽器、30種類以上の楽器を使って多重録音したってアルバムを、面白い、まあ、それは後でちょっと軽く宣伝させてください、はい、へえ、じゃあ普段からこう一緒にスタジオ入ったりとかよくやるんですか。兄弟でスタジオ入るって名前ないですね。うん、特にそのアルバムを作る時がもう、それは音楽一家だったからですか。あのね、これも音楽以下っていうか、親父と袋は教師だったんですけど、はい、あのちっちゃい頃に、まあ、そのさらに上に姉がいるんですけど、3人揃ってちっちゃい頃からバイオリン習わされてたんですね。珍しい。静香ちゃん。いや、バイオリンってそうそうね、やっぱりならないですよね。でしょ、まあ、それはまた話すと長くなるんですけど、まあ、要はそのなんか親父たちがなんか飲んだ勢いで、その町医者の娘さんが音大卒業するんだけど、ちょっと生徒つけたいんだって言ったら、よし、うちの息子たちつけてやるってことで、ね、なんか勢いでそうなっちゃったらしいんですよ。そういう流れだったんですね。へ、それ、子供の頃。そうですね。いくつぐらいの。もう4歳ぐらいの時です。ああ、はいはい。英才教育じゃない。英才教育だ。いやー、怖かったですよ、先生。じゃあ、バイオリンは今でも結構弾けるんですか。僕はもう弾けませんね。ああ、本当に。まあ、やめちゃったんですね、とりあえず、バイオリン。まあ、今思うと続けてばよかったんですけどね。
で兄がその今電気バイクとチェロもやってますよね。はいはいはい。へえ。でなぜ管楽器に移転したんですか。どうですか。そのお兄さん対抗してないけど違う道を。対抗っていうかね、いや逆でしたね。だから中学校の時に 兄は兄で、うん、今はもう全然吹いてませんけど、ブラスバンドでトランペットやってたんですよ。はいはいはい。でそれにやっぱね俺が憧れてたんですよ。ああなるほどね。で僕も中学生に入ってから中学校に入ってから、うんはい、そのトランペット志望したらやっぱトランペットってあの頃ニニロッソとかすごい流行ってて、うん、めちゃめちゃ人気あるんですよね。でそのじゃあ誰がトランペットをやるかってことでこう1年生の中でこうじゃんけんとかして決めるわけですよ。それで第一志望トランペット第一志望トランペット第二志望ホルン第三志望チューバ第四志望トロンボーンって書いて全部じゃんけんで負けたんですよ。トロンボーンになっちゃったっていう、はい、そうなんです。でもトロンボーン奏者の方ってあんまり出会わないですもんね。あ、機会はないですよね。ないですよね。あれ、管楽って全部違うんですよ。それぞれ吹き方っていうか、このマウスっていうか、当てるじゃないですか。あ、はい。金管楽器は金管楽器で、大体似てるんですよね。似てるんですか。こう、カーっていう、やつ吹き方で。この操作が違うっていうか、違いますね。自分というか。はいはい。でもトロンボーン以外、トランペットとかホルンとか、チューバとか、はい、そこら辺はもう運指はほとんどみんな共通してますよ。指で、指で。でもそれ弾けちゃうと、ほとんど、テンポって弾けるっていう。そうですね。トロンボーンだけはちょっと特殊かな、やっぱ。あれ、チューニングが B フラットとか、トランペットだとなんかあるじゃないですか。あ、ありますね。そうですよね。はいはい。それもトロンボーンっていうのはあれでしたっけ、調整して。あ、やるんですけど、でもやっぱ基本的には B フラット。B フラット、やっぱりそういうことなんですね。ロックとかなんとかだとね、合わせにくいっちゃ合わせにくいじゃないですか。そういう場合のね、そうですね。あれだと特にやっぱシャープ系、シャープが増える曲になっちゃうと、ね、結構楽曲によってはなんか医者に止められてるキーだなみたいな感じ。そういうのが出てきちゃった。それやっちゃうとやっぱりなんか発作が起きて、なんかあれ、いろんな面白いことが起きちゃった。他にもいろんな言い方あるんですよ。おじいちゃんの遺言でこのキーだけでは吹くなと言われてるから。佐野さんみたいになっちゃう。佐野さん。でそこからずっとトロンボーンをメインでやってるんですか。そうですね。今クロマティックハーモニカとかフルートとかもやりますけど、基本的にはやっぱトロンボーンが一番好きですね。佐野さんプロの演奏者ですよね。それだけで生活してるんです。いや、なんとかですよ。いや。こういうことは言っちゃいけないのかな。自信守りぐらいのね。あくまでこう、なんかみんなにこう夢を与えなきゃいけない。いや、当然ですよ。いや、この間ね、その小金井の辺を歩いてるときに、はい、ゲストのときに、そのミュージシャンの人が、僕の友達、飛び入りで呼んでいいですかってことで、最後の方に来られたんですよ。で、僕、全然情報なかったんですけど、佐野さんやっぱり知ってたんですよ。一回顔見れば分かりますもんね。あとは見ると全然やっぱり変わんないから、まあ、キャラは濃いですよね。すいません地味で出た、ね、すごい謙遜もいいとこだよね。地味でときた。それこそ玉置浩二のこうツアーとかに回ったりとかされてるじゃないですか。ああはい、それ4年前ですね。DVD で思いっきり出てますよね。ちょっと恥ずかしいですけど、あれ俺ベロンベロになってる姿収録されてるんですよ。ちょっとね、惑星ツアーでしたっけ。そうです、そうですよ。あ、よくわかりますね。僕多分当時ファンなんで全部 DVD 持ってるんですよ。でいわゆるツアードキュメントも入ってるから、そのツアーの合間の居酒屋の打ち上げみたいなのもあるから、横でずっと映ってる。もうベロンベロンだったんですよ。でそれをね、収録されちゃったんですよね。そうで、居酒屋でその盛り上がっちゃって一曲歌うみたいなところからね。歌っちゃった。歌って、なんですか、あれも指笛ですね。指笛をこう演奏したりとか。もともとルックスがすごいから、その演奏シーンをパッて弾かれたら、あ、この人だってすぐ分かるんですよ。悪いこと一切できないですね。いや私でも幼稚園の頃の好きな人が玉置浩二と、はい、舘ひろしだった。多分親はすごい心配したと思うんですけど、渋めだね。この子将来大丈夫かって思われたと思う。今はそれで、今は全然ですけど。じゃあその今誰が好きだ。今
でも今も好きですけどね、玉木さん。いや今日実は呼んだのは玉木浩二ファンだからよ。かけてくれて。じゃあこれ放映するかどうか別にして、はい、さっき僕電話あったじゃないですか、はい、あれ浩二さんのマネージャーなんですよ。すごい。あれですか、次の予定とかですか。てか、なんか今日どうしてるみたいな感じで、はいはいはい、あの本人が聞かれたら聞かれたみたいで、ていうかね、あの先月末にあの今度出るアナンセンスタイルのアルバムレコーディングさせていただいたんですよ。それはトロンボーンですか。トロンボーン、フルート、フリューゲル、あとトランペットだったかな。結構ある楽器を駆使して、あとハーモニカも。へえ。そんなわけで次にあのリリースされたらそこにはあの僕の音が入っておりますので、はい、聞かなくちゃ。いや聞かなくちゃ。いや、これは自分のね、アルバムとかだったら、まずぜひ聴いてください。まあ、そんな感じ、こんなことをなりわいとしております。そうですよね。素敵ですよ。だって、NHK のソングスとか出てますよね。あの、玉木浩二のと回とかやったら、まだ目立つんですよ。できるだけ、おとなしくしてるつもりでいるんですけどね。やっぱ管楽器とか、イントロとかこう、ね、多いじゃないですか、はいはい、だからそこは当然あのボーカルよりそのイントロ吹いてる人の声抜くから結構抜かれるんですよ。あれはもう宿命ですね、本当ね。そのプロになるっていうのはこう自然とプロになったんですか。なんかきっかけがあってとか。それは僕ですか。はい、気がついたらやっぱプロになってましたね。うーん、何をもってプロってのが僕もちょっとあんまり自分で定義持ってないんですけど、うん、でもまあ、 あのこれで食べさせていただいてる時点で、まあ、いわゆるそのギャラが発生する仕事が定期的に入るってことですよね。それがまさに、25年前にあの安全地帯のツアーから始まったんですね。それはすごい長い。あ、だからちょうど永井さんがすごいファンだった頃っていうぐらいの時にツアー回ってたと思うんですよ。あ、そうかも。私3歳です。25年前。あ、そっか。あ、じゃあ聞いてないし。でも本当そのぐらいですよね、きっと幼稚園の時とかだから。あ、はいはいはい。それから3年ぐらい、うん、やらさせていただいたかな。でもあの駆け出しの頃とか結構浩二さんすごいあのよくしてくれましてね。もうほらあの大阪城ホールとかあのああいうのもうあの3日間とかやるぐらいすごい勢いだったんで、あの、うん、で本人も忙しいじゃないですか、うん、だけどやっぱこっちが新参者だったからなんか結構楽屋でこう落ち込んだりすると、どうしたら一緒に飯食いに行くかとか言ってくれたりとかね。へえ、優しい。いや、まあ、佐野さん的には最近 の、 あの玉置浩二 の、 あのワイドショー的なところはどうなんですか。いや、あの、まあ、あの、頑張ってください。なんかすごいことになってますよね。あ、でも、なんか、あれ、なんかあの周りが騒いでるだけみたいですよ。あ、本当ですか。あのそれは別に、なんか、あのあの俺なんか物を隠して言ってるんじゃなくて、うんうん、あのすごい、なんかなあの、この前お会いしたら和やかでしたからね。まあ、玉置浩二のあの辺の話はあの出てくる人が芸能人ばかりだからなんかまあ安心して見れますよね。まあそうですよね。あのかわいそうって感じがしない感じが全員いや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 、あそこはすごい長いですからね。長いですね。で自分の活動もなさってるんですよね今。僕ですか。自分のバンドとか。あ、やってます。ただちょっと今、はい、事情があってあの派手な活動は控えてるんですけど。あ、そうなんですか。まあ、要は歯を治療中ってだけの話なんですけど。事情が。あ、今チーズありますね。佐野さん、東京まで。高校時です。高校時、僕、世田谷なんですよ。あ、そうか。そういえば俺、世田谷生まれだったんで。世田谷どこですか。クモンズって、知ってます。あ、はいはいはい。自由が丘とかの。はいはい。あそこも緑道あんのにします。あ、知らないか。クモンズ川緑道っていうのは。自由が丘まで行ってる緑道。あ、わかったわかった。あれ九本物川緑道っていうのがあるんですよ、ね、ありますね。今日ここから今、こう行ってこう行ってここですね。おでこのまま行ったらろ過公園があって。大きい。ろ過公園大きいですよ。今半分ぐらいですか。そうです。半分でこう帰る道もあるので3分の1ぐらいですか。素晴らし
上川さんよくもういろんなとこ歩いてんだ。そうですね、下見も含めて歩いたり。下見はなかなかね行く暇ないので大変ですけど。すごい。あとはあの Google Earth。 あ、なるほど。ああ、便利なロケハンは Google Earth です大体。歩いたんですよ。あ、そうなんですか。かなり初期に。初期。今日この歩いてこうゲストトークするシーズン59回目なんですけど。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、確かね6回目か7回目ぐらいにここ歩いたんですよ。だいぶ初期の頃。初期です。毛だなこれ、何なんだろう。もう変わるっつっても草がねどうなるかっていうぐらいの変わり方でしょ。そうね、この辺はそうですね。ユニクロが立つわけじゃないですよ。ドンキホーテで今日は。ちなみにその佐野さんの今のバンド名何でしたっけ？トリオザトリップと言います。トリオザトリップ。はい。インストバンドです、ね。インストバンドです。はい、この前も説明してあげましたけどね、はい、今7人で7人、やってるバンドがありましてですね。もともとフルート、トロンボーン、チェロっていう絶望的な組み合わせで、どんなふざけたサウンドができるだろうと。確かにそう。3本って面白いな。昔からそのモーツァルトとかベートーベンとか有名な作曲家もそんな編成でなんか曲書いてないんですね、はい、聞いたことないですもんね、そう。で最初コミックバンドを狙ってやってみたら、はい、案外みんなしっぽり聴いてるんですよね。でそれから話がトントン拍子になっていつの間にか図に乗ってね、アルバムを作るまでになりました。聴きたいですね。とりあえずトリップ、ミュージックトリップアランフェスというタイトルチューンのアルバムですけども、iTunes でも販売しておりますので、ぜひ。はい。